これ、遅いのに捨てた。何それ、見せて。これがロボット掃除機の AIRROB。へえ、すごいデザイン。しかも2800パスカルの吸引力があるんだよ。それは強いね。それでって120分間も動くから。それは便利だね。Wi-Fi とっくりにも対応してるから。リモコンでも操作できるの？そう。AIRROB にも対応してるから。それはすごい。音量調節もできて調整音なの。静かで掃除できるのいいね。落下防止や衝突センサーも装備してるから。それなら安心して使えるね。お値段は14,990だよ。よし。それでこの機能は神じゃん。コスパ考えたら、かなりいいよね。ほんとそれ、私も欲しい。私も実際に使ってみたけど、どうだったの？この吸引力、マジで違う。それはいいな。本当に部屋がピカピカになったから。すごい。本当に、これは認めざるを得ない商品。もう、買っちゃおうよ。気になったら、詳しくは説明欄から見てね。